アイメリク卿、合同演習について話を伺いました。一つ質問をさせてもらいたい。何だろうか。いくら民の気持ちを前向きにできたとしても、変革に心の折り合いがつかない奴は絶対にいるはずだ。そいつらは変革の騎士であるあなたを恨むだろう。それでもあなたは進むっていうのか。何を信じたらそんなに強くいられる。粒子戦争が続く限り、新たな悲しみが生まれ続け、この国はいつまでも悲劇の連鎖に囚われたままだ。連鎖を断ち切るためには変革の一歩を踏み出さねばならない。その点においては前教皇、私の父に共感している。父は国を愛せど民を信じなかった。故に己の力のみで変革を行わんとし、道を誤ったのだ。エマネラン卿、私はイシュガルドに生きる民を信じている。変革の嵐を皆の力で越えていけると信じている。だからこそ真の変革のため、いかなる痛みも受ける覚悟だ。かつて友であった者の屍を踏み越えることになろうとも、決して立ち止まりはしない。どいつもこいつも強すぎだろ。けど、あなたの理屈は俺にも分かる。ここの連中はみんないい奴らなんだよ、本当はさ。俺が引かせた弓が誰かの心に影を落とした分、今度はみんなを笑顔にさせてやりたいんだ。このエマネランド・フォルタン、イシュガルドの明日のために剣を捧げさせてくれ。どうか頼む。その心意気、しかと胸に刻ませてもらった。合同演習への参戦、こちらからもよろしく頼むぞ。イシュガルド勢の指揮はどなたにお任せか。私が直接参戦し指揮を取ろう。教皇代行である以前に、私は神殿騎士団総長だ。この任務を他の誰かに譲るつもりはない。威信をかけるとあらば、いよいよ負けられませんな。総長率いる神殿騎士に自警団、そして名家から我が息子、今のイシュガルドらしい最良の布陣でありましょう。いや、
あと一人欠かすことのできない盟友がいる。君は自由の翼を持つ冒険者だ。それでも今日まで我々と共に苦難に立ち向かい、誰よりも痛みを分かち合ってきてくれた。私が君を唯一無二の盟友だと思っているように、君がもし我々を友だと思ってくれているのなら、どうか共に戦ってはくれないだろうか。君が他国のグランドカンパニーに属しているのは承知の上だ。名手殿には私から義理を通す。だからもう一度私と戦場をかけてほしい。ありがとう。これほど頼もしいことはない。必ずや勝利して、その先に見える希望を共に分かち合おう。Thank you.